皆さんこんにちは、ドラムパーカッションの山下雄平です。デジモンリンクス毎日やってるんですけども、いよいよですね、初めて1ヶ月となりました。というわけで1ヶ月でですね、ここまでできたよっていう今日は成果報告をしたいと思います。見てください、一番下累積40日ログインしようのところの達成率が、30日ですねになっているのをご確認いただけるかと思います。まあ、正直ですね、まあ、1ヶ月やり続けたんですけども、面白いですね。こう飽きないですね。もともとね、自分が好きっていうのもあったと思うんですけども、このようにですね、一覧で、いろいろどんどん作っていけますので楽しいです。今はですね、こんな感じで、成長期ですかね、成長期がたくさん溜まってまして、それではですね、究極体の方から、ご紹介していきましょう。究極体も増えてきました。まずはですね、こちらホーリードラモン、で最初の方に作った究極体なんですけども、いろんな場所でこちらは活躍してくれます。なかなか、頼りになるデジモンでございます。さあ、そしてですね、その横、これ可愛いと言っていいんでしょうか、滑稽と言っていいんでしょうか、プリンスマメモンですね。防御力が高い、そして無属性の必殺技が、なかなか役に立ちます。うん、プリンスマメモン、なんとも言えない可愛いですね。そしてですね、これは主力ですね、2体います。概要も見てください、攻撃力が3600を超えているということで、主力のですねアタッカーになっています。こういう技の輪火山もですね、めちゃくちゃ使えるんで、かなり頼りにしているデジモンですね。あとはですね、その隣無限ドラモン、これはですね、覚醒値をこの前の研究で上げてみました。まあ、まだレベルがマックスではないんですけども、無限ドラモンもですね、なかなかかっこいいですね。こう無限キャノン、そしてハイドロウォーターで、耐性変化で、火の耐性もつけておりまして、もうウォーグレモン対策ですね、これは。はい、で、作りました。無限ドラゴン、もう覚醒値もですね、どんどん上げていきたいです。さあ、他にはですね、究極体は、ちょっと下の方かな、ちょっと下の方にあと1体います。まだレベルは低いんですけども、クズハモンというですね、デジモン、こちらも究極体で作りました。こういう技は読めません読めませんが、はい、クズハモンも育ててまだ使ってみたいと思います。まあ、こんな感じですね、究極体が、あとまだ作ってないんですけども、ケルビモンも、データのかけらが集まってるので作れます。で、完全体はですね、こんな感じで、まあ、いろいろいます。まあ、1ヶ月でこんな感じでしょうか。それではですね、まあ、せっかくなので最後にレアキャプチャーを引いてみたいと思います。まあ、イベントで10連限定やってるんですけども、1回だけですねやってみましょう。狙うは強い継承技、リーダースキル、それかメダル。はい、ワームも、まあ、デジオンは何でもいいんですよ。さあ、どうだ、メダルは持ってない、そして微妙やな、リーダースキルなしで継承技も、あ、これ微妙です、やられました。というわけで、レアキャプチャーはなかなか甘くないデジモンなんですけども、これからも、どんどん実況してまいりますので、これからもよろしくお願いします。それではまた。こちらのリンクよりチャンネル登録よろしくお願いします。今、ウォーグレーモン、そしてですね、アルフォース V ドラモン、ディアボロモンのイベントが始まろうとしておりますので、なんとか揃えたいですね。イーゼル芸術工房です。ハンバーガールゼットです。マイドリームスです。私たち毎週末通天閣地下スタジオ通天にてフリーライブを行ってます。私たちに会いに来てくださいね。そして毎月末はイーゼル芸術工房のマンスリーライブがあります。私たちも出演します。